東高野街の右側道明寺、はい、左行ってみましょうか。目的地に到着しました。もう到着しました。はい、そうですか。で、奥の方が王神殿の寮。うわー、重なってわからんな。東馬塚港を見当たらんな。どこでしょう。これないね。古墳巡りはなかろう。看板あんねんけど、現在地東馬塚港、この辺やね。どこやろ、どこでしょう。ちょっと待ってくださいや。この間がそうかもしれんな。これ見たかね。興奮の20メートルしないぞ、これね。重たいよりも小さいね。え、一辺30メートル。失礼しました。一辺30メートルあるそうですね。はい、その前。そんなあるか、これ。まあね、改変されたんやな。20メートルしないから改変されましたか。5メーター、高さ5メートルないな。3メーター。3メーター50か。こんなもんやな。五世公庵。五世公庵やったら石棺入ってんだろうな。これ、わからへん。これはわかりませんよ、これ。それがいっぱいでございますから。ああ、ここが立ってるね。王神天皇陵梅塚って書いてんの。わからんね、読まれんね。なんで書いてあるの、ちょっとわかりませんか。わからんわからんか読まれんな。目視で読まれへん。王神天皇の読めるか、なんとか。これはね、三方がほとんど建物建てるんだね。手前が建築なんで、見るに見られんな、これじゃ。はい、ありがとうございました。実際見たら白村でした。ね、やっぱりいろんな古墳見とるけど、あ、そうですか。はい、もうありがとうございます。ありがとうございます。またお願いします。すみません。助かりました。ありがとうございました。ありがとうございます。